どうもこんばんは。あ、こんばんは。誰ですか？笹崎です。笹崎ですね。どうも笹崎さん、どうもありがとうございます。今日はちょっと残業で申し訳ございません、本当に。いやいやいや、申し訳ございません。ということで、今からさっき飯行こうかということでね、はい、いいですね。今日どこ行くんでしたっけ、はい、今日は石田哲平さんへ。そうですね、実は視聴者コメントやってみたシリーズなんですけども、ラーメンってやっぱ好みがあるじゃないですか。ありますよね。だから好きな人と、はい、えっていう人がいると思うんですけど、大いに分かれるタイプのラーメンやと思います、はい、え、佐々木さんはどうですか、好きですか？もうね、ずいぶん昔に食べたんですけど、うん、その時は美味しいと思って何回も行ってました。あ、何回も行ってた。はい、魚介スープがとか、なんかね、みんな話してました。魚介の入ってる豚骨も入ってたのかな、ミックスだった気がしますが、トリトンみたいな、はいはい、あ、トリトンって何やね、トリトン豚やか違うのちゃんね、はい、海鮮とか、まあ、いろいろ、まあ、適当な話ですけども、はいはい、じゃあ実際食べてみてね、はい、また感想を聞かせてもらえればと思います、はいはい、他のスタッフも一緒におごらなダメなんですけど、あの、みんな顔を出したがらへん人らばっかりなんで、佐々木だけになると思いますけど、いいですか？はい、あ、もちろんもちろん。いや、ラーメンって好みがあるから否定じゃなくて、はい、なんか太麺じゃないと嫌だってなったり、細麺じゃないと嫌だって言って、うちの事務所は細麺じゃない食わねえまで言ってますからね。今日はちょっとだいぶ苦しいなと思うんですけども、はい、でき、あの、うちのチャンネルは肯定肯定肯定家ですね。ですね、はい、基本肯定していただくということで、はい、特に佐々木さんにお願いしたいと思います。はい、どうぞよろしくお願いします。はい、では行きましょう。じゃあ行きましょう。はい、いや違う違う、後ろから、はい、こう助手席は顔が見えるなと思って。いや、いいですよ。そう、とりあえず皆さん振り向かないでくださいね。はい、振り向くな。そう、ためらうなでね。はい、お二人はもうね、はい、顔を取らないという。いや、何回ってザマッシャンで出てる二人なんですけどね。うん、ねえ、綺麗な人ばっかりやのに、飲んでていないかな。だから出したらあかんのかな。あ、そうだ、そうですよね。ちょっと真っ暗で何も映ってないからちょうどいいと思います。はい、何にも映ってない。佐々木さん全然映ってないです。、はい、よかった、はい、嫁とおめえって言うからよかった。まあね、なん、どういう意味、どういう意味、え、嫁とおめえ、それ、だ、言えよ、だらんわよ、嫁とおめえ、何やったっけな、まだ続きがあったよね。はい、え、まあ、全然、いや、何を言っても全然わかんない。綺麗に見えるってこと。え、だ、誰が夜とか遠くに見たりとかね。はい、何の裏やったっけな、なんかは。じゃあ適当やんかいは。適当万歳。適当万歳、もうダメですと思う。あの、今日は残業申し訳ねえ、食事おごりますが、ラーメンになったというね。そんな。けど佐々木さん食べたら帰るんでしょ。借金大魔王の社長には。いやいや、嫌味や。嫌味や。え、しかも帰るんでしょ。え、はい。食うて帰るって言ってましたよね。はい、謎やんもう。え、なんで乗ってんのこの人。え、明日のために。あ、明日のために。あ、そう、大事、大事ね。そうです、そうです、大事ですね。はい、まあ、いいですけども、ね、あの、養分取り込んどいて。そうですね、ちゃんと明日起きていただかないとダメですかね。はい、そうです。まあ、ちょっとね、意見が割れるラーメン道なんでね、4人で行くとどうなるかってちょっと僕も心配はあるんですけども。ですね、本当に好みなんでね。、はい、めっちゃうまいラーメン屋行ってもええっていう人もいますからね。はい、こればっかりはね、やっぱり好みですよね。うちの事務所なんか、まあ、ほぼ9割あかん言えますからね。まあ、太麺が出てきた時点で何なんこれって言い出すじゃないですか。めちゃディスってるやんと思われたら困るんで、大丈夫かなと思ってね。流行りのまぜそば絶対ダメってことですね。うん、太麺もう食べへんもんね。あそこ良かったでしょ、ラーメン。うろこさん良かったでしょ。美味しかったです、ね、うろこ、うろこさんはね、あの、合格いただいたんですよ。非常に厳しいですからね。だから事務所にいたってあれですから、インディアンカレーがあかん言いますからね。一人で食ってこいって言われたんですよ。辛さがね、辛いです、ね、あんなうまいもんが言ってね、辛さの段階があるわけじゃないから。そう思われて、あの、非常に舌が超えて、あの、お父さんはシェフなんで ね、はい、厳しいんですよ。でも、あれもね、細部の味付け分かるもんね、代わりにね。ね、めっちゃわかるもんね。うん、まあ、うちの市長さんでもある大谷茶園本店の大谷さん、写真さ技術7段の大谷さんは、あの、出た、出た、いや、雑味、雑味って言って、うん、すごいわかるもんね。はい、でスープ一口飲んだだけで何が入ってるかわかるってね。そう、あの、アミノ酸があかんねえみたいなね、厳しい目なんですけど、あの人もね、ラーメンうろこさんうまい言ってましたよ。はい、あとね、連れて行っていただ大谷職人が、じゃあ美味しいっていうラーメン屋さん連れてってって言って、ジスリーっていうとこ行っていたんですけど、はい、いや本当に凝ってて美味しかったです、そこも、うんうんうん、それも、あの、海鮮系なんですけどね、はい、スープは、魚介なんですけど、はい、
美味しかったですよ。あ、けど本当になんかね、その化学調味料がなかったら結果的に美味しいラーメンにはならないんだとも言ってました。結果でみんなが食べたくなるような美味しいっていうのはやっぱりね、その化学調味料や合成調味料がいるんだと。だから天然自然のもんだけでうまいっていうのは本当に限られているって言って、その実利さんとか僕が紹介したのはうろこさんですね。で事務長もうろこは美味しいって言ってくれるので、その時どんな味を欲するかっていうところですね。そこもありますもん ね。ジャンキーなの食べたい時もあるし。ジャンキー、うん、言い方が、ね、ジャンキーはちょっとね、ヤンキーとかね。どうなんこの表現。ジャンクフードですよ。そうそうそう大丈夫かよっていうね。で今助手席に乗っておるお嬢さんの方はですね、あのラーメン堂をずっと回っていただいて、基本的に全部美味しかったですよね。美味しいです。うん、事務長と違って全部うまいって言ってますもんね。え？いや、まだ先でしょ。佐藤こう、いや、まだ先でしょ。先でしたっけ。あ、佐藤の向こうか。あ、せや、信号の手前だ。うん、もう道も怪しいな。あ、やってるやってる。やってますって。やってるやってる。いや、閉まってるって。やってるやってる。どこ刺激出してんねんみたいな。いやいや、お、大丈夫かよって。ここですね、皆さんね。あの信用したのに。はい、ここ、今回訪れました石田哲平さんですね。何ですか。煮干し豚骨ね。煮干し豚骨。煮干し豚骨。でかい。誰ですか、海鮮って言ったやつね。全部嘘じゃないですか。煮干しだから。煮干し。煮干し。煮干してるんですね。あ、魚介でもなかったですよ。煮干しがすげーって書いてますね。はい、ありがとう。魚やし。まあ、まあね。まあ、だいぶ適当ですね。はい、じゃあそうしました。今から皆さん4人でラーメン行ってみたいと思います。行ってみよう。はい。めちゃくちゃ頼みましたけど、ラーメン、餃子、ライス、ラーメン、ネギトッピング、もうめちゃくちゃですね、4人で言うとね。めちゃくちゃですよね。何の戦略もないですよね。戦略でもまあまあ、いつもね、残業ありがとうございます。本当に失礼して、本当にありがとうございます。ごちそうになります。ごちそうに、もう佐々木さん帰るんですよね、こうやって。食べたら帰る。食べたら健康。バリ健康。いただいてよろしいですか。間違いさせます。はい、失礼します。あ、はい、どうも。はい、すいません。ナイスと申します。ちょっと走って。ハードマネジ入れるんですね。どこに違う。うわぁ、違う。じゃあ皆さんいただいてください。はい、お待たせしました。はい、はい、いけるぞ。どうぞ。ドロッとはしないよ。わし、ドロッと。これからお一つも用意します。あ、いいですよ、一個で。はい、はい、全然違う。細麺や、事務長の好きな。大好きですね。ね、知ってますね。じゃあ主張は、どっちがいいですか。餃子も食べてね。こっちかな。佐々木、どうですか。もう分かる。普通に美味しいですけど。普通に美味しいです。すげえ。結構濃い感じ。リベンジ組どう。リベンジ組は豚骨が良かったらしい。あ、そうね。あ、そうね。超細麺ですよね。いいですね。うん、これはですね。小麦だけなんですね。
ラーメン自体が私久しぶりで美味しい。美味しい。細麺だ。あ、どうだ、美味しい。いい話とかないですか。なんかないんですか。ないんじゃないですか。下がんのやめてくださいよ。顔でかになるじゃないですか。ちょっと近づいてもらえますか。はい、ただで小さいのに余計僕の顔だけバーンこうこんなんなるじゃない、こんなんね、うっさいかな言われるじゃないですか。そんなことないですって、ファンがいっぱいいるのに。ほんまですか、はい、僕イケメンですか。イケメンですよね。ーラーメンつけ麺、僕イケメンですか。それすげえな、はい、もう冷めてますね。はい、どうもありがとうございます。ラーメン熱々で召し上がってどうですか。はい、久しぶりにね、あの、うん、ラーメンいただいたんですけど、はい、普通に美味しかったです。麺が良かった、すごく、うん、細麺が。はい、他に何かお気づきの点、ね、好みとかでもいいですよ。好みですか、うん、煮干しでしょ。僕普通に豚骨食べました、はいはい、煮干しちょっと、後半はしょっぱいかなっていうのもあったんですけど、うんうん、まあ、味が濃く感じる。ちょっとね、しょっぱいかな、ビール飲みながらだったら美味しいかなっていう感じです、うん、飲んだ後に行く夜食としてはいいんじゃないですか。じゃあ、あー、なるほど、晩飯で行くんじゃなくて、はい、飲んでちょっと最後ケーキ漬けに一杯っていう。ケーキ漬けに、はい、はい、ケーキ漬けに。なんで一日の一時でこう陰踏んでくるんですか。なんか訳ありですか。いやいやいや、陽気な佐々木も海賊ですからね。念押し念押し念押し念押す必要あるのね。あと餃子はどうでしたか。餃子あれ食べてないやん。食べてないやん、もう適当すぎても。なるほど、ね、いい感じなんですか。飲んだ後、飲んだ後とか、はい、夕食で行くんじゃなくて、ね、飲みながらじゃなくて。あもう好きやもんね。瓶ビールと一緒に食べるんですよ。そんな感じなんじゃないですか。あ、なるほどね、はい、あ、そういう意味ではこうこってりやったら天一さんとかと同じで、はい、ビールも一緒にビール餃子ラーメンみたいな。そうですね。あ、なるほどね、はい、まあ、ということですね、今回美味しくいただきましたのは、石田哲平さんでございましたね、はい、じゃあ本店行けたんでよかったですよね。そうですね、はい、割とね、あのパッと入れたし、はい、昼間混んでますけど夜は空いたんですね今日は。そうですね、まあこの時間だったからかなっていう感じですけど、この時間でむっちゃ残業してるみたいな言い方じゃないですか。まだやってます。8時ぐらいでしょ。8時ぐらいでしたよね、はいはいはい、まあ、残業してることになりますけどもね、はい、はい、そういうことで以上となります。じゃあ皆さんよかったらぜひね、視聴者のね、ご紹介いただいた、石田哲平さん行ってみてください。麺の硬さ選べますよ。あ、バリ方がいいですよね。はい、まあ、この好みですけどね。そうそうそう、はい、それでは失礼します。バーイ、はい、ありがとうございます。ザ・マスチャンネル、いいえ、じゃあ私は仕事しますよ。もう最後帰っていいっすだから、もう食うだけ食うて、あ、むちゃくちゃやん、もう寄ってるあ、酒入った。それでそのテンションやった、あのラーメンがどうのって言い出したの、そういうことやった。なんでやねん。お二人どうやったんですか。細麺は好みですけどね、うん、味はやっぱちょっと濃すぎましたね。え、だいぶしょっぱいですね、うん、しょっぱい、塩辛い、うん、ですかね。だからもう勢いでね、もうゆっくり食べて冷めたんですよ。味が僕はたくさん食べましたよ。しっかり味ですね。味はそうですね。でもなんか豚骨だけどちょっとさらっとした豚骨で、あ、うん、あの、なんか逆に煮干しの方がこってりした感じっていうか、美味しい感じがすごい。香りはすごい煮干しでしたね。独特の入った時のお店の香りっていうか、ああいうのはなかった。食べやすいと思います。そうね、北海道の 100% 悪口やん、もう肯定チャンネルやよ。あ、下に溜まってて、そんな XX ってこと、濃い濃い。